時29分発新快速京都方面安行です。方向でますと新快速の停車駅として運転を行います。西明石、明石、神戸、宇都宮、芦屋、尼崎、大阪の順に停車いたします。明石、三宮、大阪方面ご利用のお客様はただいま3番乗り場に停車